こんにちは、速稼塾の久保です。なんか広島で岸田元政調会長がなんか資金集めパーティーをやってたらしいですね。これが今月の8日ということで、西村経済担当大臣が例のいやらしい、ね、指令を出した日ですよ。もう金を引き上げろとかね、金融機関に、あと仕入れ先にもう納品するなみたいなね、とんでもないことを言ってましたね。その時に折しも、ね、広島から出馬されている岸田元政調会長、ね、私も同じ広島なんでとってもね恥ずかしいですけどね、この方が金集めのためのパーティーをして、そして壇上で密になってマスクを取ってえいえいおーとね椿散らしながらやったらしいです。そしてそこで感染者が出てるというね4人の感染者が出たそうですよ。いや出るでしょ、ね、これほどまでに、ね、飲食店を叩いてきて飲食店からは出てないのに、岸田政調会長は自らの金集めパーティーで飛沫を飛ばし上げて、ね、病人を出しているというね、これは一体何なんでしょうか。いやーね、ここまでかっこ悪い議員さんもなかなかいないと思いますけども、まあ、広島ってのは買収王国ですからね、まあ、岸田さんが買収されたのかどうか分かりませんけども、まあ、少なくとも疑いはあるかなと思います。まあでも自民党は全員買収じゃないですかね、これはね。もう金さえもらえれば私も心を魂を売ってね一票入れますよ。くださいよ、金20万でいいからね、国民全員に配ってください。国民全員に10万円配ったらみんなでねどっかの党に入れますよ、うん、まあ自民党に入れないんじゃないですか。それでもなんかもうさもしいですね。岸田元政調会長も金広島での自民党の信頼を失っているところでさらに追い打ちをかけるように飛沫飛ばしながらクラスター量産計画ですか。さすがですね。で飲食店にはきついお達しを出しているというね、何なんですかね。まあ岸田政調会長もね、飲食店出入り禁止ですよ。もうでお好み焼きなんで食べに来なくていいですからね。まあ私はもう店やってないですけども、いやもうね、自民党公明党はもう飲食店出禁でじゃないですか、生涯、ね、誰一人飲食店来なくていいと、うん、飛沫やろうって感じでね、追い払ってしまえばいいんじゃないかなと思います。まあもともと飲食店で飛沫がどうこうなんてエビデンスはないわけですから、だからあれ、飲食店に悪い印象を埋め込みたくて一生懸命なわけですよ。で飲食店を苦境に追いやって借金漬けにして、まあ、いわゆるね殺しにかかってるわけですよ。そして数々飲食店が資金難でお手上げになったところを海外勢力が安く買い叩くと、そしてしっかり儲けてそのリベートを自民党員で分けるというね、素晴らしい計画じゃないですかさすがもう自民党ということでございますね。もう自分たちの欲望のためにはもうね、国民はないがしろ当たり前ということでね、まあ、おこぼれをくださいよこっちにも、まあ、ここまで言ってたらおこぼれくれないでしょうけどね、まあ、ちょっとね、救いがないっていうのはこのことかなと。なんかね、広島でなんかこうあれ大規模な買収があってそれを口の拭って知らんぷりしてるわけですから、なんかその名誉回復のためにね、岸田元政調会長が何かねやってくれるのかなと思ったら、なんかその名誉をさらに失墜させることをして、まあ、広島県のみならずね、県民のみならず広島県広島市民なんか巻き添えにして全員の印象を悪くすると、ついでにこれは、まあ、広島カープも買収なのかなと思わせるようなことにもなりかねないなというところでございますけどね。まあそれは考えすぎかなと思いますけども、まあ何にしてもね、岸田政調会長元政調会長ね、総理を狙う男っていう風な感じですか。いやー総理しない方がいいですよ岸田さん、飛沫総理というね、アイム総理って感じでございますね。アイム総理、ヒゲ総理、飛沫総理で、まあ夕日が丘の総理大臣でもやってりゃいいんじゃないですか、うん、まあそれ以上もう言うことはないですね。いってらっしゃい。